駐車場の隣を降りていくと、ちょっと走ります。あ、ちょっとブレる。こっちがさっき私が紹介した炊事場シャワーで、右側がテントを張ったりできるスペースと、あとログハウスがいっぱいあります。噴水もありますよ。なんかずーっと入っていくと、ちょっと走ります。見つけました。ここですね。ログハウスがいっぱいありますよ。ここで寝て、で目の前でバーベキューしたりとかできるみたいです。あ、バーベキューするのはあっちかな。あっちでバーベキューとかできるみたいです。